モデリガジェットのケンです。本日は1万円台で購入できる格安タブレットを紹介していきたいと思います。最近ですね、そこそこ使えて1万円台で購入できるようなタブレットって増えてきてると思うんですけれども、ただ1万円なだけあってスペックも低いというのが非常に多いのかなというふうに思ってます。例えばラムが2ギガとか、解像度低いとかですね、 iPad のような高価なタブレットと同じレベルで何でもかんでも求めてしまうと安物買いの銭失いになるケースも多くて、コストとスペック のバランスというのが非常に大事かなと、そのバランスを見ながら用途を満たすものを探して購入するというのが非常に大事かなというふうに思っています。今回レビューするですね、レノボタブ M8 は格安なのにスペックとのバランスが良くて、コスパがめちゃくちゃいいです。ただこれ気をつけてほしいのが、日本モデルと海外モデルでスペックが違います。同じ商品名で日本で販売されているものは 2GB RAM、16GB ストレージ、1280×800 ピクセル解像度で、スペックもそんなに高くなくて価格、相応の妥当な水準になってます。でもバングッドで売れている同じ名前のレノボタブ M8 はですね、普通に高スペックで価格同じくらいなんで、もし購入されるのであればバングッドでの購入をお勧めいたします。ではですね、開封して中身見ていきましょう。同梱物は本体と充電アダプターと充電ケーブルとマニュアル、マイクロ SD カードスロットを開けるピンになってます。外観こんな感じですね。メタリックで結構高級感あります。安っぽくない作りでですね、レノボロゴも、上品に入ってますね。サイズ感はコンパクトで持ちやすいなという印象。8インチでタブレットとしては大きめですが、ベゼルが狭いので本体サイズが全体としては小さくなっています。こんな感じで片手でも容易に持つことができます。重さは約 307g で軽い。 iPad mini より軽くて小さいです。サイズ感の比較はこの後詳しくなりますね。サイドに SIM スロットみたいな感じでピンで引き出すタイプのマイクロ SD カードスロットが付いてます。充電はマイクロ USB ですね。ここは唯一残念なポイントです。Type-C にして欲しかったです。上の方にはイヤホンジャックも付いております。はい。ではですね、スペック見ていきましょう。CPU はヘリオ P22T で、正直ここはエントリークラスの CPU になりますが、ここからが1万円台にしてはすごいポイントになります。OS は Android 9.0。RAM は充実の 4GB。ストレージは 64GB。ディスプレイは8インチなんですけれども、1920×1200ピクセルと高解像度ですね。バッテリー容量は 5100mAh も積んでますけれども、重さは 300g ほどで軽く、 Bluetooth 5.0、 顔認証、 Dolby Audio にも対応をしております。普通に軽いです。しかも小さい。1万円台でこのスペックできてるのはすごいですし、コスパ半端ないですね。他の機種とサイズ感比較していきましょう。スマホと比べるとこんな感じですね。当然一回り大きいんですが、タブレットとしての小ささは分かってもらえると思います。最新の iPad mini と比較するとこんな感じですね。縦方向はほぼ同じで、幅が1センチほど狭くなってますので、片手で握りやすいサイズ感になってます。この小さいさが実感としてはかなり持ちやすさを高めてます。これは実際に持ってみないとわからないんですけれども、1センチの差なんですが、実際持ってみるともっとなんかよりちっちゃく感じますね。液晶は iPad mini よりベゼル狭くてコンパクトなボディに、画面は広くて高解像度という感じです。じゃあ実際の使い勝手見ていきましょう。これだけ安くてスペックも高めですと、ベンチマーク気になりますよね。画面もメモリも良くても、CPU が細くて動きももっさりですと実用的じゃないです。いくら安くてもまともに使えないんじゃがっかり。こういうパターンのタブレット非常に多いです。あとでですね、ウェブとか動画見たり、ゲームやってみたりもしますけれども、まず客観的な指標としてベンチマークを出しておきたいと思います。使いましたのはですね、Geekbench 5ですね。で、結果がこれ、ドン。シングルスコアが169、マルチスコアが893でした。ヤクザでした。これがどのくらいの速さかと言いますとですね、大体最近売られているエントリークラスのスマホと同じくらいですね。なので、フラッグシップとかと比べるとずっと遅いんですけれども、ヘビーな使い方じゃなければそこまでストレス溜まるようなレベルではないと思います。エントリークラスで最新機種としては出てる水準なのでですね。はい。コアは、実際は高くはないです。ですが、何をやるにも問題ないとまでは言えないんですが、ウェブや動画を見たり、電子書籍を読んだり、重くないゲームをやるくらいであれば、そんなに問題ないレベルかなと思います。本体小さいですし、片手でしっかり握れるスリムさだけど、画面の情報量は多くて、ウェブ見たり、電子書籍読んだりするのはとても快適ですね。動画視聴もフル HD で高解像度、再生してもカクつきとかなくスムーズに再生されます。で、ちょっとゲームですね。FPS というか TPP のコールオブデューティーやってみましたけれども、グラフィック設定は低いになりますけれども、動きはスムーズですね。ほら
ほら、うらー、ソシャゲとかだと、まあ、動きもグラフィックも何も問題なく動きます。はい、ということでですね、1万円台の格安タブレット、レノボタブ M8 ご紹介してきました。サイズ感やストレスないスペックからしまして、ゴロネリ用とかゲームとか、まあ、動画とかウェブとか電子書籍には最適かと思います。1万円台という価格からしてもですね、まあ、スマホだと画面ちっちゃいから画面大きくして、まあ、自宅でより快適にみたいなこうニーズには十分応えられる、タブレットかなというふうに思います。コストパフォーマンスとして、まあ、良いポイントのまとめなんですけれども、まあ、1つ目が 300g で軽くて、楽にホールドできて画面は高解像度で綺麗という点。2つ目が本体の作りしっかりしてます、質感も高いです。3つ目、4GB RAM、64GB ストレージだし、マイクロ SD 対応なので、メモリ周りも非常に恵まれてます。4つ目、CPU はエントリークラスなんで、だから、まあ、ハイエンドスマホみたいにぬるさくではないんですが、まあ、ストレス溜まるような遅さではないというところですね。これら総じて、まあ、1万円台で購入できるというのは非常に魅力的かなと思います。動画概要欄の記事に、まあ、購入リンク載せてますので、コンパクトな高コスパタブレット欲しい方はぜひ確認してみてください。日本の Amazon とかで買えるやつは同じ型番ではあるんですが、スペック違いますので、ご注意ください。はい、ということでご清聴ありがとうございました。